はいどうも皆さんこんにちは。エアソフ97の族長です。ネイチャーバトルフィールド BB 大事です。サンベフィールドオーナーミカです。はい、いよいよ明日はですね、ここサンベフィールドでエアソフ97パーティーのイベントが開催されます。そして見てください、この天気晴れました。ここサンベフィールドさんは山の中でですね、非常に涼しい山の気温とさらに込み入った塹壕 CQB エリアと超楽しいフィールドになってます。当日はサバゲだけでなく物販、そして皆さんで大いに盛り上がりましょう。よいしょ盛り上がりましょう。皆さんのご参加お待ちしております。待ってまーす。待ってます。イエーイ。